ルガモ風詰め物パスタってのあるよね。うん、それでもいいよ。こういいよ、それで。こう、ベルガモ風カッソンチェリー。カッソンチェリー、はい。こう、ピッツァ、このはい、トリュフフラータとトリュフのピッツァ、はい、はい。で、今日なんか眉毛太い。まだ鼻毛出てない、マジで。眉毛太い。あとなんかまつげがさ、なんか一本だけ長いやつがあったりしてるけど、何それ？あの、わざと取れてないやつ。当たってわざとに見えるでしょ？わざとかと思った。ここだけ残してるみたいな。そういう鳥いるよ。鳥。スポーキングワインがこちら様ですね。はい。はい。まあ、これ初めてです。可愛いな。イタリアの、はい、オレッティのゼロ。ゼロなんですけど、ボリューム美味しいんですよ。あ、そうなんだ。乾杯。あ、本当や、すごい本格的だ。うん、美味しい、ジュースみたい。いや、こういう外国のビールあるわ。いや、なんかさ、今日朝起きて、そのどんな動画をね、ダイナチャンネルで作っていけばいいのかっていうちょっと悩んでるね、そろそろ悩んでて、アンケートを取りました。で、4択で皆さんにどんな動画がいいですかっていうアンケートを取りました。1、美容系。2、ルームツアー。3、お買い物系。4、日常会話。さて、この4つのうちで現時点まだ12時間ぐらいのうちで一番人気だった動画、皆さんが求めている動画はどれでしょうか。4択です、お答えください。それはね何だっけ、何が何が美容系か美容系か、ルームツアーか、ルームツアーか、お買い物系か、日常会話。日常会話。じゃあそれはちょっと待って。マジでカット、カット、カット、カット。そこはね。毎回このシーン見るけど、なんか振った後に間を置かないと。分かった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 な、そういうの。間を置かないと。じゃあはい、もう一回。もうさ、はい、カット。あるじゃん。ファイナルアンサーとかってさ、身のもんだ、見習ってよ。はい、はい、もう一回じゃあカット、はい、ください。全部流れてるから。いや、いいよ、残さないで。この企画はちょっともうあれですね、せっかく作ったのに。だったらちゃんとそういう打ち合わせしてよ。切れる、切れました。打ち合わせしてよっていう正当な要求です。攻める、攻めてないよ。だってそうやって言ってるってことは僕も押すよっていう相談。じゃあ2回目行くじゃん。それで打ち合わせ、打ち合わせして、それでもし変にさ外れた答えとか 言ったりとかしてさ、なんとかっていうのなしで。知らない。打ち合わせして。だってさ、自分の好きなようになってほしいんでしょ、ダイナは。じゃしょうがないよ、コントロールしたがってるから。確かに、コントロールしたがってる。いや、最近ちょっと本当、なんて言うんだっけ、一体感がちょっと強すぎるよね、私ね。出てきちゃった、また感じない。息苦しさを感じてる。そうない。あ、じゃあ心地いいの、うん、このなんてこのなんかこう縛りが心地よかったですよ。どういうやつ。ぶっちゃけでもさ、ちょっと困ったちゃんの方が好きでしょ。そういう話じゃない。そういう話今。え、それちょっと困ったちゃんとかのさ、ほっとけないタイプの方が好きでしょ。困
らせないとき回らせない方がいい、ありがたいような気がするけど。あ、でも、じゃあ困りたくないってことね。困りたいがってる人ってそんなにいないよ。でも困った方が、なんかこう手がかかる方が可愛いとか言うじゃん。結果論だよ、うん、でも結果論でもさ、好きでしょ。さあね。ひどい。ダイナチャンネル。お、映えのスルピッツを申しました。素晴らしい、すごい。めちゃめちゃ映えしますね、これ。なんすかこれ。これがブラータっていうチーズなんですけど、薄く伸ばしたモッツァレラチーズの生地で、はい、生クリームとモッツァレラって裂けるチーズみたいに繊維で細かく裂けるんですけど、それを巾着みたいに包んだチーズなんです。これなんかビニールかなんかなんですか。ビニール？ビニールじゃなんかこのこれ、どういうことなんですか。あきらはててますね。モッツァレラをこういう風に薄い生地に伸ばしてあるんです。チーズでチーズをくるんでるみたいな感じですか。言ってたじゃない。全然想像できなかった。モッツァレラを巾着のようにって言ってたじゃん。へえ。もう早く消えちゃうから。何どうしたらいいのこれ。一回ナイフ入れちゃっていいんですか。入れて入れて入れて。いいですね。わあ、すごい。どうするのどうするの。これだ。え、どうしたらいいの。あ、ジョージアって出てきちゃったよ。ジョージアって出てきちゃった。あ、出てきちゃった。これ、あれ、ほら、わ、なんか映えのこと考えてないでしょ。じゃあ分かんないよ、どう、何が映えなのか。どうすんの、こうすんの、こうすんの。これって映えでも何でもおかしいじゃん、そんなの。これいいんだよ、これで。ほら、うわ、すごい。これほら、これをこれをさ、ダイナさん、ここにもうさ、こう乗せて、ほら、ほら、ほら、これどうぞ。ダイナチャンネル。いい香り。出来上がりました。いただきます。すごい。これもブラータチーズと同じ群馬の川場村で作ってもらってるフレッシュモッツァレラです。へー、美味しそう。うん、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 あ、ありがとう。優しい。え、夫さんはさ、もともとさ、うん、料理とかをね、うん、取り分けた人だった、昔から。違うね。ライナさんからのエデュケーションか。え、ライナさんからの教育かな。私が育てたってこと。よくさ、育団って言ってさ、男性が育児をしてるとさ、もてはやされるとかあるじゃん、うん、偉いねみたいな、うん、でも女性が育児してるとそれは普通で何も言われないみたいな。そう、これもさ、この図もさ、夫さんがこう、海外しくやってくれるとか、世の人がさ、素敵とかって言うじゃん。それはやっぱさ、もともと男性はそういうことしないっていう歴史的背景があるんだよね。歴史的背景がどうかわかんないけど、やる人が少ないからってなんだろう、ちなみに、夫さんのお父さんはこういうことする？しない。弟さんは？弟も殿様なの？本来のあんまり、そう、自分のことは自分でするっていう家かな。なるほどね。特別なんか。お母さんはじゃあ、やってくれるわけじゃないんですか。セルフサービス。セルフ、セルフ、自分のセルフ。好きなもの好きに自分で食べなさい。なるほどね。なのに、ダイナさんと出会って、これを支えられてる。それはすごく、じゃあさ、最初のうち反発はありませんでした？頭の中で。柔軟性がある。そうですね。あ、そうか。納得みたいな。あ、納得したんだ。うん。うん、
行することによってダイナさんが喜んでくれる、笑顔でいてくれるなら俺は身を粉にしてサーブするよみたいな。そんなでもないんだけどさ。美味しかったね、美味しかったね。じゃあ最後ごちそうさまでした。それじゃこれじゃ違うだっけ、レッツゴーか。これレッツゴー、ごちそうさまでしたね。ごちそうさまでした。ハハハハ。